皆さんこんにちは。ご機嫌いかがですか？今日はね、旦那さんの実家からきゅうりをいただいたんです。実はこのきゅうりめっちゃ大きいんですよ。こんな感じ。スーパーで売っているものと比べると随分大きいと思いませんか？このきゅうりを使って旦那さんがお料理してくれるそうです。私はきゅうりというとお漬物とかサラダとかしか思いつかへんねんけど、どんなお料理できるんかな、楽しみです。ほんじゃ旦那さんにバトン渡してお料理スタート。
みをどうぞ。はい、いただきます。塩で水出しして炒めたきゅうりの食感ってすごい新鮮やね。きゅうりを炒めて使うなんて私の発想にはなかったから驚いたわ。ほんまおいしい。ありがとう。明日のお弁当にも使うね。最後までご視聴くださいましてありがとうございます。よかったなと思う方はいいねボタン、チャンネル登録もポチッとね。また次回お会いしましょう。またね。